政府は安全保障に関わる機密情報について扱える人を認定するセキュリティクリアランスの法制度化に向けた有識者による初会合を開きました。セキュリティクリアランスは政府が安全保障上重要と指定した情報にアクセスする必要がある人に対して信頼性の調査を実施し認定する制度です。高市経済安全保障担当大臣は先進諸国ではセキュリティクリアランスを付与する制度があるが日本では同様の制度がないと指摘しました。また海外での政府調達や民間企業間の共同研究や取引でも日本企業が不利な状況に直面するケースがあると述べ必要性を訴えました。セキュリティクリアランスをめぐっては岸田総理大臣が有識者会議を立ち上げ今後1年程度をめどに可能な限り速やかに検討を進める方針を明らかにしていました。